はい、皆さんおはようございます。2月15日月曜日の朝でございます。はい、今ですね、積み置きの廃材、先週の積み置きの廃材を下ろしてきまして、これから朝市は秋雲府中町の方にね、手積みに入ります。はい、よいしょ。ね、これからの行くところは、今日がね、あの写真撮りがあるんですよ。現場の監督さんがね、追跡写真をね撮ってから後ろついてこられますんで、でその車両指定がねありまして、その車両に乗ってるドライバーさんが今日ね体調をちょっと崩されてお休みしてますんで、代わりにね僕がそのトラックに乗って、その現場にね向かうことになりました。なので今ね事務所に向けて帰ってます。はい、でそこでトラック乗り換えて、その現場に行くんですけどはい、であれですね、いすゞのエルフですね。はい、いすゞのエルフなんですけど、はい、2個前ぐらいのねエルフはたまに車検の時なんかに予備車としてねたまに乗ることがあったんですけど、はい、キャンター乗っとったんでね、普段キャンターからそのエルフにね乗った時にすごいなんかねちょっとキャビンの中がね広いなっていうね印象をね受けました、エルフはね。はい、でまあ今の方になってねどうなったのかはちょっとよくわからないんですけど、はいね、ちょっと今から乗るんでね楽しみです。なんかアドブルーがね、入れんとけんようになったんですよね、エルフはね。前の方はね入れんでもよかったんですけど、ね、この日のデュトロはね2トンダンプはアドブルーはね入れなくてもいいんですけど、アドブルーっていうなんかあのさっきねウィキペディアで調べたんですけど、なんか尿素水みたいですね。はい、でどういった作用があるのか調べたんですけど、もう元素記号がね元素記号みたいなものがいっぱい出てきたんで、ちょっとね読むのやめました。はい、尿素水みたいですね。はい、でそれを入れないといけないんでね、あの燃料タンクもね若干ちょっとちっちゃいんですよね、この普通のね、日野デュトロのね2トンダンプよりは燃料タンクがねちょっと3分の2ぐらいの大きさですね。うん、なのでなんか燃料もね頻繁に次に行かないけんってからね言ってましたけども、はい、そんな感じでこれからねエルフに乗り換えたいと思います。はい、今ねトラック乗り換えてきましたね。こんな感じで燃料タンクがねちっちゃいですね。50リッターしか入らないみたいです。はい、でこの横にアドブルーのタンクがありますね。はいね、正方形ですよ本当ね。うん、でこの先輩ねこの間トラック、タイヤ変えたみたいでね全部8本ね、もうバリ山ですよ後ろもね。あ、6本か、8本じゃなくてね。ね、こんな感じで前のタイヤもバリ山です。はい、乗ってみましょうか。よし、あまりねちょっと先輩の車なんでねいじらないようにねしましょう、私物などね。はい、今ちょっとコーヒー買ってきましたけど、エンジンをかけてね、まあまあメーター周りはこんな感じですね。こっから取った方がいいか、こんな感じですね、メーター周りはね。はい、はい、ここにねこの緑のとこがアドブルーのね表示ですね。はい、満タン入ってますね。うん、やっぱり日野に比べると若干なんかちょっとチャッチーなという感じがしない気もしないんですけど、まあこれは個人のね感想なんで。はい、でフォグランプとかねいろいろここのライトの上下の調整とかねできますね。はい、まあいろいろランプついてますよ。これですね、PTO のランプがこれオンとオフなんですね、イスズのこのエルフはね。デュトロはもう一個ものなんですけど、オンとオフね、これ分かれてますね、オンとオフでね。はい、で心肩灯とかねいろいろなんかエコのなんかエコノーって書いてありますけどありますね、いろいろね。でここなんかカバーがついてからこれはねちょっと危険なスイッチなんですかね。うん、でこれがこれ昔からありますよね、昔のトラックからね。はい、でこれが車線逸脱のね、はい、スイッチですね。うん、なんかいろいろありますよ。あら、なんかここに神棚みたいなのがありますけどもね、あんまり私物は映すのやめときましょう。うん、なんかこの先輩おしゃれなもん飲んでますね、ルイボスティーノンカフェインって書いてありますけどね、ピンクのモンスターとか飲んで、ピンクが好きなんですかね。はい、こんな感じでセンターパネル周りもなんかデュトロはねこう比較的横長な作りなんですけどね、エブリじゃないわ、なんだったっけ、エルフかエルフは結構正方形な作りしてますね。このねエアコンの吹き出し口なんかもね
四角ですね。デュトロは丸いんですけどね。はい。こんな感じですね。もちろん、電角もね、ついてます。はい。で、ここになんか、AEBS カメラっていうなんかね、カメラがついてますけどね。はい。まあ、いろんな装備がついてますよ。うん。ね。チェンジもね、6速です。はい。じゃあちょっと現場へ入ってね、この後、走行動画撮ってみようと思います。あー、疲れた。はい、現場の方出ました。あのね、今、コンクリート柄というよりも瓦礫でしたね。はい、瓦礫だったんですけど、もう、普通のね、土のに、モルタルのね、半生の状態のが、そのまま多分入れとったんですよ。で、それが、置いとったら固まってね、全部もうそれぞれがひっつき上げてから、バールとかね、こう、単管でね、こうやってこじりながらね、一個ずつ外しながらね、積んだんで、結構今時間かかりましたね。はい。疲れた。モルタルの塊なんでね、めちゃくちゃ重たいんですよ。ね、そしてこの今、イスズを運転しておりますけど、すごいですね、あの、クラッチのなんか遊びがないと言いますかね。結構デュトロに乗っとったら、デュトロって結構ね、遊びがあるんでね、ちょっとこれすごいですね。軽トラを運転しよるような感覚なんですけど、すごいね、あのシフトチェンジするときピョンコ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 になりますけどね、あの免許取り立てのね方みたいになってますけど、排気もぼちぼち効きますかね、うん、結構これ重量積んでますんでね、はい、重たいよ。よいしょ、サードバの方へ向いて帰りましょう。なんかすぐ回転数が上がると言いますかね、すぐなんかギアをこうつながないとね、回転数がすごい上がってしまいますね。そんな印象を受けております。はい、いやー、今日は本当青空が広がって最高ですね。朝方までね雨が降っとったんですけどね。で、これから今ね、写真撮りは現場だけだったんで、これからね、また事務所の方へ戻って、で、コンテナをね、付け替えて、自分のトラックにこの荷物を積み替えてね、コンテナごと積み替えて、ドバに下ろしに上がるという形ですね。はい。いやー、重たかったな、しかし、ほんまね。うん、まあ、ああいうね、結構重量物も下げることがあるんでね、この仕事は。うん。まあ、横に置いてあったらいいんですけど、小運搬するのが一番しんどいですね。現場なんかでね、手積みしよってから、庭の裏とかね、あと、マンションなんか行きますと、ね、3階とかからだったら、エレベーターがないマンションとかアパートがありますんでね、そういった時はもう階段からね、見渡さないといけないんで、大変ですよ、ほんとね。楽なことばかりじゃないですね、この仕事もね。いいですね、いいっすね。結局ね、よしあしあるんでしょうけども、結論からね言いますと、何のトラックに乗っても楽しい、ということですね。はい、運転は何のトラックに乗ってもね楽しいですね。はい、ね、この先輩もいつもこのトラックでね、ぴょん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 跳ねながら仕事してますけどね、すごい跳ねるんですよ、いすゞのトラックってね。うん、ね、なんかあれ、この先輩なんか動画撮影かなんかしようっていう人なんですかね。なんかここへあれがありますけどね、スマホホルダーみたいなのがね、早くね元気になって戻ってきてほしいですね。はい、で最後に1個ね、これ左折するときにこのイスズはね、イスズのミラーは1枚もんなんですね。僕が乗ってるデュトロは上と下と分かれとって、下部分のミラーが巻き込み確認なんかするときにね見やすいんですよ。湾曲してましてね、より広範囲が映せるんで、結構ね巻き込みなんかするとき、確認なんかするときね便利ですね。はい、イスズがまだ1枚分ですね、ミラーがね、うん、しっかりより巻き込み確認をねせんといけんですね。はい、暑い、まあ、今日もね、また今週もね忙しそうなんでね、まあ、いつもと変わらずぼちぼち一現場ずつね履かしていきたいと思います。はい、じゃあ本日もご視聴ありがとうございました。また次回の動画で元気にお会いしましょう。ごきげんよう、さよなら。先輩、早く元気になってくださいね。